皆さんこんばんは、ペルシアンでございます。今日の夕食はハンバーグです。ちょっとね、ハンバーグの付け合わせはね、ちょっとね、手を込みました。まずはね、これ人参とあの玉ねぎです。玉ねぎはわかるんですけど、人参ってなんかこんなに分厚いから、これ火が通ってるのって思われてるかもしれませんが、これね、方法があるんですよ。で、まず素揚げするんですよ。素揚げすると早くに火が通るんだけど、ただ欠点があって、油通しすると油っぽくなるんですよ。で、ここで一つ提案があるんですよ。この素揚げしたあの人参と玉ねぎをもう一回、今度はね、お湯でボイルするんですよ。あの、湯通しするんですよ。そうすると、あの、油抜きができるんですよ。これよくあの、いなり寿司の方法でありますよね、お稲荷さん。あの、油をね、お湯をかけたりね、熱湯をかけてね、油抜きにするって方法ありますよね。それのやり方と同じです。で、ハンバーグもちょっとね、今回はね、ちょっと手を込んで作りました。私も久しぶりにハンバーグ作りました。はい。何年分かな？もう2年半ぶりにハンバーグ作りましたんですよ。はい。ちょっと仕事が忙しかったもんでね。はい。で、こちらはね、あの、野菜サラダでございますね。トマトとね、レタスでございます。で、あとはこのドレッシングかけて。で、今日は焼酎のコーラ割りでございます。久しぶりのコーラ割りでございますね。以上でございます。ね。今日もね、お仕事お疲れ様でした。明日は火曜日です。ね、お休みの方もいらっしゃると思いますが、体調を整えて、明日のお仕事も備えて、ね、頑張ってください。以上でございます。短い動画ですが、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もぜひよろしくお願いします。それでは失礼いたします。ペルシアンでした。